もひよりんごです。今日の動画はじゃん、4月27日発売のエルジャポンを買ってきました。今回も付録紹介になります。今回はね、私個人的にすごく気になったので買ってきました。今回の付録がじゃーん、アレキサンダー1のピルケース&ポーチと書いてあったので買ってきました。早速開けていきたいと思いますよ。初めて買ったかも、この雑誌。あー、結構独特系、着ないかもなーっていう感じよ。けどさ、こういう雑誌ってなんか見てるだけでさ、なんか自分がおしゃれになった気分になりますよね。はい、では早速開けていきたいと思います。ニヤニヤしないで。何にしたの？ナオトインティラミめっちゃ流行ってんじゃん。ティライミだよ。ミティライミ。ナオトインティライミ。それ今検索しなかったんです。タニ君だ。しかもリツイートでそれできてるの、うん、ちょっと笑っちゃった。笑っちゃった。タニ君。タニ君、夢の中に勝手に現れるナオトインティライミ。はい、じゃあ開けてみました。なんかね、袋に入ってるからこれも開けるね。薬入れとかって結構困ったりするんですよね。私薬のまま持っていくのもあれだし。じゃあ見て見て、超かわいい柄、見えるかな。これが充電ゼロ 100% ちょっとずつ減っていくの。こうかこうだった。これが全部開いて、ここにお薬を入れて持ち歩くみたいです。でね、私は本当にお薬もいいと思ったんですけど、これロキソニンね、頭が痛い時に飲むやつ。例えばね、指輪なんかもバイトをしてたりとかお仕事してたりすると外さなきゃいけないこともあると思うんですよ。なので捨てた指輪をなくさないようにこの中に入れたりとか、あとこういうねゴムを入れたりしても全然いいと思います。いろんな使い方ができる。あとネックレス入れたりとか、ピアス入れたりとか、なんだろう、一時的に取らなきゃいけないけど、でもその帰りにはつけたいものとかねがいいと思う。私はこれをお薬用と、ただお薬 1,2,3,4,5,6,7 1週間分も持ち歩く必要ないと思うので、お薬を入れてピアス入れというか、ピアスを取った時に入れたりとか、あとゴムを入れたりとかにしたいかなと思います。ただね、アメピンが入らないからちょっとなと思ったんだけどね、このケースにさらに入れるみたい。あ、これだけでいいかなと思ったんだけど、こうして本来はこうやって歩くみたいです。ただこれもね、なんか私が思ったのはいい大きさなんだよね。だからこれはこれで持ち歩いて、こっちはじゃん、ちょっとしたボールペンやシャーペンを持ち歩いたらどうかなって思いました。なんか大人になるとボールペンとかシャーペンとか消しゴムって必要なんだけど、筆箱みたいな量は必要ないんですよね。1本とか2本せいぜい3、4本でいいっていう場合が多いと思うんですよ。なんでその大きさには適してると思う。ボールペン1本だったらボールペンを入れたまま、このお薬のねケースもね入ったの。だからいいかも、マルチケースとしてね。そしてすごくシンプルなデザインなので、カバンにスッと入れてお薬飲みたいなって時にスッと出して飲んでも全然、なんだろうな、この人すごい病気してるみたいなね、はあお薬飲むんだってならないと思うし、え待って、マンデー、チューズデー、ウェーゼスってなってる。サンデーサンデー、マンデー、チューズデー、ウェンデー、サーズデー、フライデー、サタデー。サーズデーって T なんだっけ？サーズ、なってるよ。サンデー、マンデー、チューズデー、ウェンデー、サーズデー、フライデー、サタデーって覚えた？サンデー、マンデー、チューズデーか。あ、違う。月、火、水、木、金、土、日ってなってるから、お家で使ってもいいってことだね。家の、お薬、そうだね、あの毎日常備してるお薬がある人は自宅で管理してもいいと思います。私も割とこう日々飲む人なんですよ、お薬を。なのでこういうのはすごく大事で、100円ショップとかにも売ってるんだけど、3列だったりとか大きすぎたりとか
このね1週間分のこの長さ、そしてデザインとかが可愛いのがあまりないので、こういうのはすごく私的には嬉しいなと思いました。はい、ということで今回は L ジャポンの6月号の雑誌を紹介しました。4月27日発売で、お値段が780円で、こちらのお薬のケースと、あとポーチがついてました。お薬飲まないから必要ないよっていう方もいらっしゃると思うんですが、やっぱり日常生活お薬を飲む方もいっぱいいると思うので、必要だな、いいなと思った方はぜひぜひチェックしてみてください。本日もご視聴ありがとうございました。よければグッドボタンとチャンネル登録をお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。しかも充電器になってるの嬉しい。かわいいそれめっちゃ、ね、サンデーが切れてマンデーがなんか月火水木金土曜日満タン、なんでだろう、休みだから、そういうこと。え違う、だって一気にさ減りすぎじゃない。でも日曜日がめ全部減ってるよ。土曜日休みでイエーイってなって日曜日はーってなってで、だんだんまたあやつみが近づいてくる。あ、そういうことか。じゃあ、心の、うん、違う心の充電を表してた。